ピースキャンプ行く？キャンプ行くんか？入るんか？はい、行くよ。ピーちゃん行くぞ、行くぞ、おいでおいで、行くぞ。はい、行こう。こっちこっち、おいで、こっちこっち、こっちこっち。よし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 、行くぞ。はい、今日はですね、三野川の富士キャンプ場設営完了です。まだ準備途中ですが、今日は僕のロゴスハイバックローチェア来ました。いつもと同じぐらい、同じのこんな感じです。とりあえずプシュッとやります。今回はですね、焚き火台ソロツアーの遮熱板を購入しました。これです。6枚セット。今から組み立ててみますね。出来上がりです。ダイソーで買った椅子のカバーです。リバーシブで使います。700円ぐらいだったと思います。
よしよし。おお、結構あったかい。遮熱効果ありますね、これ。ええ感じ。
今日の晩ご飯はですね、万能野菜セットで、これです。若鶏肩肉、九州産。肩肉がね、桃よりちょっと歯ごたえがあって美味しいです。その味付けはですね、これです。得意のラーメン鍋、チャルムエラの宮崎辛麺、激辛醤油味で、今日はこれとこれ、担々もどきでいただきます。お湯 450cc、 豆乳 200cc、 お水を 200cc ほど入れます。こんなもんですかね。よし、やれます。どんな味になるんでしょうか。こうご期待。粉末先入れです。これは後で締めに食べます。だいぶ沸いてきたんで、豆乳を投入。豆乳を投入しました。しつこいね。次は肩肉を入れていきます。でかい。思ったよりでかいです。でけえな。
感じに煮えてきたので、次は野菜を入れます。しいたけ、しいたけ、人参、白菜、白菜、白菜、しめじ、しめじ、しめじ、ネギ、ネギ、しめじ、しめじ、しめじ、白菜、これで一煮立ちです。そろそろかな。感じじゃないですか。豆乳担々風味鍋。うまい。うまいんだけど、鶏ガラスープを少し入れます。これはうまいぞ。鶏肉、白菜、いただきます。うまい。金麦。乾杯。うますぎる。鶏ガラもちょっと効いてうまい。辛い。ごちそうさましたんで、次は締めのラーメンでいいよ。
汁少なめでいきますか。お腹いっぱいになるんで。感じになりましたよ。いいんじゃないですか。どうでしょうか。ちょっと汁が少ないですけど、ちょっとカルボナーラ風担々ラーメンでいただきます。うまい。弱タイム。ジャンボジャック 1.75 リッター。これやるぜ。これをやるぜ。音してるぜ。いいよ。キットカット。チーズ。そしてミックスナッツ。いい乾杯。うまい。ミックスナッツ。ナッツが合うよね。ジャックにはナッツが合うよね。くるみ、アーモンド、ビッグコーン、カシューナッツ。ええね。くるみはうまいね。やっぱりジャックは最高。